something only children do. Suddenly there's a star that's glowing brighter anywhere you are. And once upon a time you made your own song, no matter how it's read or any way it's said. もう寝る時間よ。食器棚に追い浮き。もうちょっとだけ。ママお願い。そうだ、何かお話を聞かせて。まあチップ、いいわよ。ママもあなたにお話を聞かせるのが大好き。お話の始まりは昔昔あるところに。そう、そうやって始まるわね。お話は私たちをどんなところへでも連れて行ってくれるのよ。ワクワクするような冒険、素敵なロマンス、ひょっとすると勇敢な戦いも見られるかもしれないわね。さあそれじゃあなたも大好きなお話を始めましょう。歴史の災いのもの。金色の花よ。その力でラプンツェルは本当の自分が誰なのか気がついたのよ。 All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been.Now she's here, shining in the starlight. Now she's here, suddenly I know. If she's here, it's crystal clear. I'm where I'm meant to go.
お城の舞踏会に連れて行ってくれなかった時、突然現れた妖精に助けられたの。ほんのちょっと魔法を使ってね。魔法？そう、魔法よ。信じられない。もう何も信じられるものは何もないわ。何事だって？そんなの本気じゃないはずよ。夢を信じない人のところへ私は来ないわ。でも来たでしょ。いやだ、私ったら魔法の杖はどうしたのかしら。魔法の杖？じゃああなたは？そうよ、あなたを守る妖精。魔法の言葉は、あ、そう、ビビディバビディ。うしい女王の手から逃れた彼女は、森の奥にある小さな家でひとときの安らぎを見つけたのです。Everybody's a sheep. Everybody's a sheep.
すいたよ腹ペコお腹だお昼のご飯が待ち遠しい蜂蜜のためならどこでも行きますお腹がすいたよ腹ペコだ腹ペコだそれじゃあ最後にあなたもよく知っているお話をしましょうか。美女と野獣だね。昔々遠い国の輝くお城に若い王子様が住んでいました。ある夜お城に年取った物乞いの女が来て一夜の宿を恵んでほしいと言い一本のバラを差し出しました。でも王子様はそのみすぼらしい姿をバカにして老女を追い返そうとしたのです。老女は見かけに騙されて人の心の美しさを見逃してはいけないと言いましたが王子様は聞き入れませんでした。魔女は罰として王子様を恐ろしい野獣の姿に変えお城に強力な魔法をかけました。年月が流れ王子様はすっかり希望を失いました。一体誰がこんな野獣を愛してくれるのでしょう。愛してるわ。
素敵なひとときをお過ごしください。 Ladies and gentlemen, thank you for joining us for What's Your Modern Time. Have a pleasant evening, and remember, Disney stories can take us anywhere. ジップ、いい夢を。Make a wish and all